的、対話的で深い学びを支える学習者用デジタル教科書 ICT 中学生の活用法。主体的、対話的で深い学びを支える学習者用デジタル教科書や ICT 機器の活用が全国で広がっています。中学校ではどのように活用されているのか、令和5年度外国語数学の授業で行われた事例を見てみましょう。まず主体的な学びの充実に向けた活用例です。デジタル教科書は補助線や文字の書き込みを簡単に行うことができるため、何度も試行錯誤を繰り返すことができます。この学級では中学校数学の学習で平行線の間にある折れ線の角度の求め方について取り組んでいます。デジタル教科書に直接補助線や文字を書き込みながら試行錯誤を繰り返す中で、粘り強く主体的に問題解決に臨むことができています。マーカーが透けるからなんか上からなぞるみたいなことができて、いい機能だと思いました。図形とか動かしたりいろいろことで、まあ普通の教科書とかじゃできないこともあったんで、まあ、そこは便利なこと。頭の中で考えたりとか苦手だったんですけど、デジタル教科書って書き込めるから書いて、なんか自分の考えを深めれるから、なんかすごい勉強においてなんか便利になるっていうか、そういうのでいいな。デジタル教科書の多様な機能を使うことで、自分のペースで調整しながら学びを進めることができることも主体的な学びにつながります。この学級では外国語の学習で自分の発表につながる表現を意識しながら音読練習しています。デジタル教科書の音声再生機能などを活用して、子どもたちが自分に合った難易度を選んで繰り返し練習しています。僕はデジタル教科書を使ってみて一番良かったなって思うところは、たように音調カラオケマスキングを使って、発音がやっぱり良くなったところで、先生の発音もめちゃくちゃいいんですけど、やっぱりデジタル教科書の人の音声はとても見本になるので、それで発音が良くなったっていう実感はとてもあります。この学級では外国語の学習で書き込み機能を使い、本文の重要なポイントや授業中に先生や友達が言っていたことを書き込んでいます。後の授業や家庭学習でこの書き込みを振り返りながら自分のペースで学習を進めることができます。授業中でこれを書き込んで、このリスニングを聞きながら発音の練習とかを家でしています。まだ慣れないうちはこの速さを遅くしての音を聞いたり、あとはわからない単語とかがあったらこの和訳を出して理解、自分で理解できるようにしています。次に対話的な学びの充実に向けた活用例です。デジタルならではの録音・録画機能と共有を組み合わせることで対話的な学びにつながります。この授業では単元ゴールのスピーチをペアで練習し、お互いのアドバイスを学習支援ソフトのカードに録音・共有しています。子どもたちはアドバイスをもとに自分の発表内容を見直し改善します。共有されたものの中から良いアドバイスをしているペアの例を教師が取り上げ、中間指導で全体に紹介します。子どもたちは紹介されたペアのやり取りと自分たちの活動を見比べながら次の活動につなげていきます。 Yeah, nice advices. このように録音・録画機能とその共有を共同的な活動に取り入れることで、互いに学び合う姿が実現できます。
続いて深い学びの充実に向けた活用例を見てみましょう。デジタル教科書の各種コンテンツを使って発表活動や課題解決に必要な情報を集め、自分の考えを形成する授業が行われています。先ほどの学級では単元ゴールのスピーチの原稿を作る際、使えそうな表現をおのおので探し、デジタル教科書に線やマーカーを引いて集めさせています。デジタル教科書のスクショ機能があると思うんですけど、スクショ機能でスクショしてロイロノートに持ってきて、でなんか大事なところに線引いて、それでその表現を使って文章を作るっていうのをしました。で、大事なところを赤とか丸で表して、後で文が書きやすいようにしました。この学級ではこの後の外国語での話し合いに向けて意見文を組み立てる活動を行っています。自分の意見を伝えるためにデジタル教科書を使って情報を集めて意見を考え、ワークシートに書き込んでいます。その話し合いをするときに重要になることとか、こんなことを言えばみたいな、文章でキャラクターがどんな意見を言ってるのかみたいなところに線を引いて、話し合いをするときに分かりやすくなるようにっていうのを意識します。端末環境の普及に伴い、学習者用デジタル教科書の活用も進みつつあります。学習者用デジタル教科書は教科書ではありますが、これまでの教科書の枠にとどまりません。これまでの紙の教科書のような、主に読む教科書から書く教科書、聞く教科書、共有する教科書へと、教科書そのものの役割も今後大きく変わっていくものと思われます。そしてそのためには、これまでの教師主導の一斉指導中心の授業から、学習者用デジタル教科書の書きやすい、消しやすい、動かしやすい、共有しやすい、繰り返しやすい、残しやすい、説明しやすいなどのアクセスのしやすさをうまく活用しながら、個別最適な学びと共同的な学びを一体的に充実させた生徒主体の授業へ転換していくことが重要だと考えます。